とどめがね、君が笑えば幸せってなんだろう。楽しかったり発見したり何かができたり、愛するってなんだろう。出会ったり安らいだり思いあったり、一人で寂しくしてる子いたらこんにちはって挨拶して友達の輪広げよう。ただひたすらに明日に向かって縮こまらずに続けていこうよ。手で掴みたいみんなの笑顔とどめがね、君が笑えば七色の虹がかかるよ。クイズ日本は防災防災。地震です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 。
クイズ日本は防災防災。